県真庭市にある神場の滝は、旭川の支流である神場川に架かる滝で、滝から流れる清流を楽しむことができます。この滝は、高さ110メートル、幅20メートルの断崖絶壁を豪快に流れ落ちる滝で、日本の滝100選にも、神場の滝周辺の渓谷は新緑から紅葉と四季を通して美しく、手の猿も愛らしい姿を見せてくれます。紅葉の季節には多くの観光客が訪れるため混み合います。野生の猿は12月から3月の時期が最も現れやすい時期です。この滝へのアクセスは、中国自動車道落合インターチェンジから約40分、米子自動車道久世インターチェンジ、湯原インターから約30分、JR 中国勝山駅からタクシー約15分です。駐車場は普通車で94台、バスで9台収容できます。車椅子で滝が見えるところまで行くことができ、駐車場向かいのお土産物店、一番下と料金所に車椅子を配置しています。不思議な実話、特別な話、世界中の空撮画像など、たくさん掲載しています。チャンネル登録といいねをお願いします。人々に心の平安と幸福をもたらすために、大いなるものから授かった、二人の、日本の愛らしいお地蔵様です。願い事があれば、このお地蔵様にお願いしてください。
当社は東北大震災の時に、海に流された大量のパソコンから、88個のハードディスクのデータを救出しました。大半の方が全財産を失っていたため全て救出費用は、2万円という破格の価格で復旧しました。詳しくは下の欄に HP アドレスを掲載します。